必ず勝って必ず助ける。親父の宿願を果たすためにお前がいるんだ、エリー。見たんだ。なんだ、体が内側から教師で発動できたものを。絶対嫌だ。とっても優しい個性じゃないか。体感した感じで分かった。ワン・フォー・オール・フル・ガウル 100%。 エリちゃん、力を貸してくれるかい。エリにはそういう力が備わっている。出久君、そのこいつの対局を見ようとしない俺の邪魔をするな。小さな女の子一人救えないで。私は見ていない。その未来をねじ曲げる。僕は千咲を倒すことが